キーゲートとは何でしょうかというところですけど、社内ウェブシステムのSAML対応ツールというものになります。SaaS と同じ方式と書いてあるのは、いわゆるその SAML ですとか、OpenID Connect ですとかということを言っておりますけども、いろんなシステムをすべてまとめて、SAML あるいは OpenID Connect の方式にまとめてしまいましょうということができるというツールでございます。で、ID パスワードですね。社外のネットワークに流したくないっていうですね、場合も、やはりお客様に ID パスワードを利用者に覚えさせないという形もできますので、それでパスワード漏洩リスクというものがぐっと低減できますねということが実現できるだろうというところですね。キーゲートを設置するだけで実現しますというご案内しています。先ほどの方式であり、2番と3番、3番の方の話になるというところですけども、既存の社内システムの改修はしなくても大丈夫ですということになります。で、利用者端末にエージェントツールを入れる必要もございませんというところですね。以外にも幅広い SSO システムと連携しますと、IDaaS ともつながりますし、他の SSO システムとも連携しますと、こんな場にお勧めしますという内容でございます。はい。ちょっとイメージの図を書いてみました。先ほどの図の部分のですね、右半分の部分だと思っていただければと思うんですけども、こんな感じのイメージでというところです。これは基本形としてご案内しているものになります。はい。利用者さんがいらっしゃって、で、IDaaS の方で、ID パスワードを認証されたらですね、その分 SAML でこちらの方に例えばクラウドサービスの方に入れますよという方式ですね。で、同じような SAML の方式でですね、キーゲートの方までやってきて、で、勤怠管理、製品開発、設備管理と書いてありますけれども、こちらの方のですね、ID パスワード入れなきゃ入れないシステムですね、の方もですね、キーゲートの方でちょっと手前でせき止めてカバーをしまして、キーゲートが、人間の代わりに ID パスワードを入れてあげるという形で、この認証を済ませて、あとはここを中継して通してあげるという形を、想定をしてますというところです。そういう形で利用者さんから見るとですね、キーゲートの方で一旦止めて、ここまで SAML でやり取りするという形になりますので、SaaS と同様の認証統合が可能になるというところでございます。こちらが一般の企業様向け事例で、こちら側がすみません、クラウドのサービス事業者向け事例という形でちょっと簡単に2つに分けてみました。次はですね、クラウドのサービス事業者様の方でお話がこれあるケースです。これ複数件このパターンが対応させていただいています。よくある疑問というところですね。これはブラウザの方からですね、アプリケーションに行きたいよという時のからスタートしてますけども、SP イニシエットっても IDP イニシエットどちらでも同じ。IDaaS ですね、との連携というところで、キーゲートにSAMLで送られてくる情報のうちどこを見て利用者判別してるんですかっていうようなお話がありました。設定でいろいろ変えられるんですけども、基本的には、アサーションの情報に含まれる NameID というところを、見ておりますというのが正解になるかと思います。IDaaS とキーゲートが直接連携するという形はですね、基本的にSAML のスタイルではないですね。はい。これがOpenID Connect になると出てきます。はい。なんですけども、基本的に SAML という形でお話をさせていただくと、利用者とキーゲートの間、で利用者と IDaaS の間という形で、ここは技術的にはリダイレクトをしてやり取りをするという形になっていますので、直接やり取りするというのは SAML ではないというのがお答えになるかと思います。リバースプロキシ方式と代理認証方式、どちらにも対応していますということになります。キーゲートウェイの方は、どうやって代理認証の要求を判別するのかというところでございますけれども、そうですね、アプリから返ってきますですね、ここですね。初めてこう通してあげて、で、こっちが返ってくるわけですけども、その部分でですね、先ほど申し上げました、大体ポップアップができて ID パスワード入れなさいとかっていうのが出てくるわけなんですけども、そういうですね、ところを見てます。例えばURL ですね、ですとか、HTML 内の特定の文字列ですね、認証テキストボックスなんかっていうのを、元に判別をしています。アプリケーション連携に関してというところですけども、業務システムが音声や動画を提供している場合、ちょっとボトルネックになっちゃうかもしれないという場合ですね。これは古代から言うとオフロードができるものがありますというところです。各業務システムで、ある人が A さんが使っている ID もパスワードも実は違うんだと。キーゲートはそれはどこを見て判断しているんだというところですけども、まず先ほど申し上げました利用者を判別する部分というのは、例えば SAML であれば NameID ですとかっていうのを見るわけですけども、それに基づいてですね、その NameID の A さんが、勤怠管理システムを使う場合にはこの ID パスワード。この製品開発のシステムを使うにはこの ID パスワード。
設備管理を使うにはこの ID パスワード、それぞれですね、の情報をですね、事前に紐付けられていただいた状態で認証データストアの方に格納されているというのが前提でございます。ウェブシステムとの連携に関してというところですけども、これはクラウドサービスなんかであるケースですね。あるお客様はこの自社に IDP をお持ちになっているんで、そこと連携させたいですよという話は思うんですけど、他のお客様は今まで通り契約したら自分たちから ID パスワード発行して、それで入ってもらうですとか、っていう形、これってどっちかに全部合わせなきゃダメなんですかっていう話はよくあるんですけども、できますと。キーゲートは結局別の口になりますので、その別の口を指定してアクセスしていただくという形になります。ですので、元の口という分はですね、そのまま持っておこうと思えば持っておくことができるわけなんですね。ですので、従来の ID とパスワードのログインと、SAML の対応ですとかというのを両立させることはもちろん可能ですという形になります。代理認証方式採用すると、利用者から直接 ID パスワードをログインできなくすることはできますかというご質問もあります。これもできますというところですね。